やっぱり日本が恐ろしいところは食べ物が美味しいので、野菜を食べなくていい、食べた方がいい、炭水化物中心のダイエットが俺はいいと思う。Welcome to Big Kid Channel。 ドラゴンに聞け。また毎回言ってるな。ちょっと間空いちゃって申し訳ないんだけれども、早速、山岸さんの実家に帰った時の生活、特に何を食べるかが気になります。で、日本に帰った時はね、やっぱり日本が恐ろしいところは食べ物が美味しいので、どうしてもあと外食が多くなる。やっぱりお付き合いというかね、しばらく会ってない人に会うので、ほとんど外食で、自慢じゃないけどね、大体ホテルだしね、泊まるのも。なので、ほとんど朝はホテル。だから日本にいる間は2週間とかあるんだけれども、いいリラックスと思って、あんまり、もちろんコンテストの前に日本に行ったことあんまないけれども、例えばこの間の5月、一昨年か、2020年は一回も行ってないから、2019年の5月の、秀田山岸アイリスカールジャパンクラシックの時は、ダラスプロの何週間前だったんだろう、4週間ぐらい前に行ったので調整したんだけど、もうその時は結構絞れてたので、結構食べた、ね、チートじゃないけれども、食べても大丈夫だろうと踏んで、その時で8割ぐらい仕上がってたのかな、ね、運が良かったね。ということで、日本に行ってる時はいつも外食で、させていただいてますと。野菜を食べなくていい、食べた方がいい。山岸さんは野菜食べてるみたいですが、どう思われますかと。実は俺も野菜は結構食べてなかったんだよね。で、最近食べ始めたというのはやっぱりね、消化吸収能力がやっぱり落ちてきた、ね、こういうのも悔しいだけれども、やっぱり20代30代の時はあんまりそこら辺は気にしてなかった。気にする必要がなかった。ただやっぱり体も変わってくるね。40代超えたぐらいかな、最近ここ 2,3 年ぐらいかな、やっぱり消化吸収が良くない。食べても、食べる量も減ったけどな、食べる量が減ったにもかかわらず消化吸収が悪いということで、いつも紹介してるね、ファイバー、プロジェクト AD のファイバープラス、グレイズと、それからギャスパリのボーンブロスと、あとグルタミンと、こういうところは朝晩俺は欠かさず飲んで、これは要するに消化吸収を改善するのはもう誰にでもおすすめする。で、これに救われたっていう人も俺は結構知ってる。で、俺もその一人なんだけれども、それプラス野菜を食べてるとやっぱりね、調子がいい。これはやっぱり間違いない事実で、科学的な方は分かんないけど、ということで俺は野菜を食べた方がいいという推奨派ね、ということだな。中学生は筋肉を効率よくつけられるのでしょうか。若ければ若いほど成長ホルモン、テストステロン。ただ中学生、やっぱり成長期で俺は縦に伸びてる時はあまり適度なウェイトトレーニングやったらいいんだよ。でも適度っていうのがなかなか難しい。で、適度なウェイトトレーニングをやってもいいよと言われても、やっぱりこういう好きな人の場合やりすぎちゃうんだよね、どうしてもね。というので俺は中学生ぐらいまでは自重のトレーニングを進める。で、高校生になって縦の成長が止まったぐらいからウェイトを使ったトレーニングをやるのが俺はおすすめと思うね。ということで、もうちょっと待ってな。スクワットはハイバーとローバーどっちがおすすめですか。これは、自分がやりやすいフォームでやる。俺は個人的にはローバーの方が好き、ね、ではそういうフォームで、パワーリフターのね、小早川君ってね、大井町のゴールドジムでトレーニングした時教えてもらって、その時ローバーを習得したのでローバーが好きということで、ハイバーでももちろんいいんだよ。太ももの前面、大腿四頭筋はバキバキに割れる、ストライションが出るようにするにはどうすればいいでしょうか。体脂肪を減らせばいいのか筋量を減らせばいいのか分かりませんと。これは両方、筋肉がなければこうやってストライションとかね、割れ目、カットは出ないで、体脂肪も減らさなければいけないと。
だから量をやる必要があると。コツコツやってください。いつも見てます。筋肥大するには食事取るほかにサプリメントとかも必要でしょうか。サプリメントとかが必須であるかと聞かれると、全て食事から栄養を取れるんであれば必須ではないということになるんだけれども、普通はそれだけの栄養素を食事から取るっていうのはなかなか難しい。プラスプリワークアウトとかね、あとはイントラワークアウトであるとか、プラスアルファのやっぱりパフォーマンスを上げるサプリメントも多々出ているので、100歳でも筋肉はもちろんつくんだけれども、若いというかやっぱり筋肉がつきやすい、発達が早い時期があるわけ。10代から30代くらいまでかな。ゴールデンタイムって変だけれども、なのでね、その中で効率よく、人生300年あるんだったらいいんだけれども、効率よく筋肉をつけようと思ったらやっぱり使えるものは使うってのは変だけれども、よっぽどね抵抗があるんだったら別だよ。俺はやっぱり10年待つよりもやっぱり1年2年でついた方がいいなと思うので、サプリメントも使うということですな。はい、いつも応援しています。山岸先生はトレーニング中にオーガズムを感じたことはありますかと。自分は明日の時に似たような感覚になりました。オーガズムか分からんけど、トレーニング終わった後は達成感があって、特に足トレなんかきつい時は、達成感だよね。オーガズムとはちょっと違うと思うけどな。次、山岸さんの炭水化物についての考え方を教えていただきたいです。トレ中のマルトデキストリンやトレ後をしっかり食べた方がいいとかいろいろありますが、増量期ではない時に摂る必要はありますかと。俺は前も言ったんだけども、日本の人とか米文化、炭水化物中心文化で育ってる人は炭水化物中心の、ダイエットが俺はいいと思う。ハイカーボ中程度の炭水化物から調整中でもね、ゼロカーボンなりにならない炭水化物を何らかの形で取っている状態でタンパク質を維持して脂質は低めに抑えるという、調整法が合う人が多いと思う、個人的な経験として。なので増量期ではない時に取る必要はありますかって、それはもちろん人によるんだけれども、俺は、取ってた方が結果がいい場合が多いと思う。だから何回も言うけど、これはイエスノーの質問じゃないのでなかなか難しいんだけれども、俺は炭水化物は取っていた方がやっぱりサイズが残ると思う、ね、なので両方やってみてくれ。こんなとこでしょうか今日は。ということで、ドラゴンに聞け。ぜひともチャンネル登録よろしくお願いします。それでは今日も良い一日を。